まあ、相手が非常にタフな守備、ブロック作って非常にいい守備してくることは分かってたので、とにかくうちはじれないで続けることが大事だと思ってたので、まあ、そのためには守備がまずゼロでいることが最低限の条件だと思ってたので、まあ、そこだけとにかく意識してやってました。いや、非常に大きな勝ち点を取れたと思うので、次につなげるためにやっぱり今日の引き分けは大きなものになったと思うので、まあ、これがやっぱ今日みんなが一つになってやったことが無駄にならないように次の試合に生かしたいと思ってます。そうですね、まあ、立ち上がりからすごいゲームはコントロールできてたと思いますし、まあ、本当根気強くボールを回しながらチャンスを作っていくっていう、まあ、すごい仙台の守備のブロックも、まあ、前ではボール回させてくれるんですけど、まあ、バイタルやっぱ入ってきたらやっぱりすごい厳しい守備をしてきて、まあ、挟む意識も高かったですし、まあ、そこを、まあ、何度かチャンスは作れたと思うんですけど、もっとそこを攻略できたらよかったかなっていうのは思いましたね。いや、僕は知らなかったですね。ゲーム意識、まあ、もう自分らもやることをやるしかなかったんで、まあ、僕はもう気にせず戦ってました。いや、もうすごい意味のある勝ち点1だと思いますし、まあ、本当全員が集中して戦った結果がやっぱり勝ち点1だけれども、うん、奪えたっていうことだと思うので、まあ、それはもうポジティブに受け止めて、まあ、次勝てばもうほぼほぼ決まりだと思うので、もう次勝って決めるだけですね。